急がないと。仕事量が多すぎます。私たち3人もいるのに。彼女は一体どうやってこの量を。あら、あなたたちは。お前ら行幸の手下じゃないか。行幸様の秘書です。手下ではありません。関羽様を見かけませんでしたか、旅人さん。もう何日も絶雲の間から帰ってこないんです。彼女はリーウェ七世全体を補佐している秘書で、前に仙人たちがリーウェの罪を問いただしに来た件について和解はしたものの、七世は仙人への尊重の意を示したいと考え、そのため関羽様を使者として絶雲の間にリーウェ騒動の近況を記した手紙を届けさせている。でも本当なら関羽様はとっくに帰ってきて仕事をしているはずです。なるほど。それはないでしょう。関羽様はリーウェ一の働き者ですから。毎年の休暇期間ですら関羽様はまだ仕事があるからと月海亭に残っているのです。そのような方が隙を見てサボるなんて。そうなのか。でもあいつも半分仙人なんだから。そんなの彼女のこのありえない仕事量に決まってるじゃない。はあ、最初は3人もいるのだから仕事場が変わるだけだと思っていたのに。うん、まさか普段の関羽様の仕事量が私たち3人の処理能力を超えていただなんて。もうどれくらい働いたか分かりません。今みたいに小休憩を取ることでさえ罪悪感を覚えます。つまりめちゃくちゃ緊急事態ってことなんだな。ところで旅人さんは絶雲の間に自由に出入りできるそうですね。当然、何回も言ってるからな。よかった、私たちの代わりに絶雲の間に行ってカウ様を探してきてくれませんか。はあ、助かりました。カウ様は龍雲釈風神君のところに向かうと言っていました。もう時間です。早く戻って仕事をしなければ。いや、先に行幸様に残業代について相談した方がいい。カウは龍雲釈風神君のところに行ったのか。確か奥僧さんだったよな。急いで行くぞ。さてカウに会えるといいな。私はもう属性から離れました。カンウは七星の秘書を辞めたのか。帰ってきてほしい。それがあなたたちの目的ですか。なんでだ、一体何があったんだ。これが歴史の流れにおける選択です。この前仙人たちがリーユエ校の監視役を民に引き渡してから、仙人の血を持つ私に手紙を届けリーウェイに戻った後、私の仕事が百文、百行、百式に引き継がれていることを知り、今回の仕事は私をリーウェイから追い出す口実なのでしょう。二人は優しいのですね。でも慰め、千年ぶりに絶雲の間に戻り山の間を流れる雲を眺めていると。騒いでいるのは誰だ。あ、龍雲釈風神君。ただの冗談だ。お前たちがこの地にやってきたことは。おお、さすが仙人。関羽と昔話を語りに来たのか。おや、そういうわけではなかったのか。任せよ、話題探しはわらわの得意分野だ。そうだ、関羽の友人たちに。ちょっと龍雲神君。恥ずかしがるな。お前の聞きたいぞ。はあ。
小さい頃のカウンはな、わらわが面倒を見ていた時はいつも角を撫でて寝かしつけていた。ひぃ。その時のカウンはコロコロに太っていてな。ある日カウンは仙人を訪ねてきた人にぶつかってな、まさかびっくりして岩の隙間に丸二日隠れてしまうとは。龍雲真空。もういいです、そろそろ修行の時間ですので先に失礼します。ふむ、お前たちの間にあった気まずい空気を和らげようと思ったのだが。お前のせいでさらに気まずくなったぞ。そうか、それよりもカウンを探しに来てくれたこと、このような形であの子が絶運の間に残ることを、あの子に関することを話して聞かせよう。仙人の中、キリンは人獣だ。甘露を飲みカカを食す。だが絶運の間の仙山と仙境は、あの子の人間の部分にとっては寂しすぎるのかもしれぬ。昨夜カウンが月光に照らされた崖で一人山々を眺めていたのを見た。限りのない雲海はあの子を覆い隠すようだった。あの子は孤独だった。だから属性に帰るよう説得しようとしたのだが、その時こんな言葉が聞こえてきたのだ。リーウェコーは絶雲の間よりも孤独です。絶雲の間で雲を眺めるのは一人でいることに対する孤独です。でもリーユへの人混みの中で感じるのは人ではないものの孤独です。こうしてわらわは偶然にもカウンの思いを聞いてしまった。心の悩みとは己の力で抜け出すのが困難なもの。ああ確かにそうだな、一人で落ち込んでても仕方ない。あ、そういえばさっきカウンが言ってた、あの子は戻ってきてからずっと仙人の感覚を取り戻したがっている。今は修行に備えて奥蔵山の南へ向かっているだろう。わかった、早速行ってみるぜ。ここにいたか。お二方、なぜここに。凡人が仙人の住処に長居するのはよくありません。でもお二人のお気持ちに応え、やったー、仙人の感覚を取り戻すため今は龍雲神君が教えてくれた修行をしています。少しあの方の趣味思考が混ざっていますが。難しいのか。あ、いえ、旅人さんが秘めている実力は私たちにも引けを取らないものです。準備ができたら始めましょう。
が得意なんだな。すごい。先住血脈の視界がどのようなものであるか知れば、それほど驚くことではありませんよ。30分遅れたな。人間の悪しき習慣が抜けていないようだ。すみません、龍雲神君のところにいたので。言い訳も許しを請う必要もない。我はただお前に修行を頼まれただけだ。先生になった将は仙人でも人でもない。その身を俗世においては修行の前にお前は自身の内側と向き合った方がいいと思うが。私は何も隠していません。肉体と魂は一心同体。魂に迷いが生じている時は肉体から打開策を見つけるのも一つの手だ。我の修行ではお前の肉体に秘められた潜在能力を探る。はい、準備はできています。ついていきますよっ。修行が始まったのか。天気まで変わり始めてるぞ。急が、逃がさない。異形を見届けよ。同感化粧、瑠璃のように落ちなさい。風だ、陣営のごとく。急がないと。元気出せよ。お触り禁止。
せ今感情の時走るより、さっき風だ、弾王天君のために部外者禁止修行を完了しました。報告は必要ない。修行の結果は自分自身で感じろ。はい、覚えておきます。翔は何に対しても独特な考えがあるんだ。明日はさらに修行の難易度を上げる。 お前は厄介な奴がやってきたな。あとはお前に任せた。カン、厄介な奴？なんと、帝君のご加護のもと、ついに仙人と出会えるとは。あなた方はこの山の仙人でしょうか？はよかった。私は神帝と申します。仙人様たち、どうか恋愛運と金運と出世運をお恵みください。仙人を訪ねてきたやつか。私も仙人です。よかった、無駄足にならずに済んだ。では何を恵んでくれますでしょうか？なかなか失礼なやつだぞ。そこの尋ね人よ、楽な道を探すのはよくありません。無償？つまり仙人の恵みには金が必要ってことですか？そういうわけではありません。ただ何事もそれ相応の努力と、何もせずに全てを手に入れるのは。ええ、分かっておりますとも。その話は父さんから何度も聞かされてますから。それはあなたの父もその苦労と幸せを過ごしてきたからでしょう。あなたの年なら実体のつかめないものに希望を託すのではなく。あなた本当に仙人ですか？仙人のふりをして金を騙し取ろうとしてるんじゃないだろうな。あ？なんだ突然怒り出して。お前も仙人を訪ねてきたんじゃないのか？言われてみれば確かにカンを訪ねてきたから。もういい、本物でも偽物でもどちらにしろ意味がないなら山を降りる。カン、お前みたいなやつさっさとどっか行け。はあ、カン、あんな失礼なやつは気にしなくていいんだぞ。あ、いえ、彼の態度ではなく、私は絶運の間に戻り、精一杯修行に励めば、さっき彼に質問されても、私は。でも、林雄校はもう私を歓迎していません。そうだぞ！こいつの言うことを信じろ！はぁ、わかりました。林雄校に戻ってみます。もし、私の判断に間違いがないと証明されれば。やっと一歩進んだぞ。やっと帰ってきたぞ。はあ、ここまで来たんだ。まさか言わないよな。そうですね。それではお二人にあまりにも失礼ですし。カンはどこか行きたいとこあるか？ずっと山を眺めていたので、高校周辺に向かいましょう。任せろ。見慣れた高校、懐かしい海風の匂い。そんなに長い間離れてたわけじゃないのに。仕事が忙しすぎて長らくこの辺りには来ることができていなかったのです。確かに。ええ、ここにいた時のことを思い返すと、
絶運の間の修行と似たようなものです。もしや関羽お姉さま。まさかこんなところでお会いできるとは。いつも忙しそうにしているのに。このじいさん、関羽お姉さまって。悪乗りしないでください。もう紹介がまだでした。問題ない、教えてやってください。天星はリーウェ七星の天数です。なんだって、このじいさんが七星の一人、教皇と同じ。しー、身分についてはどうか内密に。この高校で釣りや散歩するのがわしの最大の楽しみだ。ほとんどの人はわしを物忘れのひどい口うるさい老人。ご謙遜を。天王寺はお年を召されていますが、人望が厚く代わりになる者がいないほどです。ははははカンお姉様にそう言ってもらえると。天王寺、あなたの今の立場では私のことをカンお姉様と呼ばない方が。おお、すまん、年少からの癖が抜けてなくてな。わしが七星になったばかりの頃。なるほど、数十年来の知り合いってやつか。そんな、七星の秘書として当然のことをしたまでです。秘書といえば、はあ、どう話せばいいか。はい、月海亭の謙信は私の後輩です。いや、詳しいことはわしも知らぬのだ。月海亭に行って様子を見てきてくれませんか。喜んで。七星の悩みを解決することが。いつの間にかキャラが戻ってるな。それじゃ月海亭に出発だ。カウン先輩、お久しぶりです。どんなに忙しい時でもカウン先輩を見るとなぜか安心します。お久しぶりです、ケイシー。あなたが困っていると聞いたので。父上が先輩にお願いしたんですね。また七星の身分を利用して先輩の手を煩わせるなんて。気にしないでください。カウンは優秀な秘書だけじゃなく優秀な先輩でもあるんだな。何があったのか教えてくれますか。はい、その納税に関する書類を整理していたら怪しい部分を見つけたんです。英発商店と万有商法、この2件の納税状況が明らかにおかしいのに、聴取したり帳簿を詳しく調べたりしても証拠がなければ強行手段には出られません。なるほど、よくあることです。つまり先輩には解決策があるということですか。当然です、同じようなことを何百回も処理してきましたから。今回はどう対処すべきか少し考えさせてください。ふむ、今回はこれでいきましょう。誰かを最も理解しているのはその人の敵です。え、英発商店と万有商法は商品分類や市場区分において、それなら。それなら、あ、わかりました、カウン先輩。カウン先輩が言いたいのは互いに告発させるということですね。その通りです。まずは万有商法に向かいましょう。はい、そうです。ついてきてください。お、この前会った旅人と、何か大きな注文でもあるのですか。考えすぎです、博来さん。仮にそのような機会があったとしても。なに、英発商店だ。くそ、東商のやつ、うまい話をかっさらっていくとは。はい、英発商店は信用できますので。おや、何が言いたいのです。騙されないでください。あいつの腹の中は真っ黒です。あいつの納税書を見せてください。随分と
永発商店の経営状況について詳しいよ。当然ですよ。あいつらに取引があるたび、あいつらが金を稼ぐことは俺が損をすることよりも辛いんです。ではこの納税書を見てください。よしよし、しっかり目を通しますとも。一言一句一文字一文字も、あった、ここだここ。年始に半軌道から仕入れた高級木造家具がありません。この納税書を見てください。どこにも書いてない。金は全部こいつの懐です。なるほど。この取引に関する全ての証拠を消したのか。だから言ったでしょ。でも先輩、それでも口では何もなかったと否定できますよね。ええ、すでに全ての証拠を隠滅しているでしょう。そうだ、半軌道のルージーは当初の言うことなんて聞かないでしょう。そうだといいのですが。半軌道に向かいましょう。悪事を暴いてくださりありがとうございます。いやいや、当然のこと。警察層に行くのなら私は。まだ仕事が残っているのでしょう。はい、ありがとうございます。ようこそ。どんな用件で来たのかな。もし弟子入りに来たのなら大歓迎だ。金作僧はかわいそうで孤独なじいさんしかいない。そこのトンネルの。はい、ごめんなさい。ルージー、私たちは聞きたいことがあってここに来た。そうか。いや、気づいておったよ。七星がこのような老いぼれを気にかけるはずないからな。ルージーは話が早い方ですね。私たちは永発商店東商の。年始に東商がここで家具を注文したそうですが。永発商店との商売か。博来さんの言う通りですね。では証拠品として領収書をお借りできますか。もちろん問題ない。だが今はそれが難しい。え、どうかしたのか。ここ半軌道は作業と完成品を置く場所として使っておる。帳簿のようなものは全部西にある倉庫に置いてるんだ。だが最近厄介な奴らが倉庫を占領してしまってな。証拠品が必要ならお前さんたちで倉庫へ取りに行って。なるほど、状況は理解しました。では頼んだぞ。わしは倉庫を取り戻して証拠品を見つける。待ってください、あそこに怪しいもの。あれはあの服、ファルイだ。リーユエコーに対して何か。ルージーの倉庫を占領した悪い奴らも。あ、魔人が港を襲った事件以降、リーユエでのファルイの評価は下がりっぱなし。ファルイと何か小さないざこざがあっても、その上私、七星の秘書の直感です。それなら待つ必要はないな。冷たく臭く。えっ、よっ、そりゃよっ、かーそりゃでよっ、かーっ、かでよっ、かー健康よ、世の乱れを切り尽くせ。そりゃいけ、ここだよ。お前ら痛い目は十分見たでしょう。計画？何の計画だ？さっきのはただのお仕置きです。ただ、もしあなたたちがリーユエにしようとしていることを、私も本気を出さざるを得ません。本当に何もないんだ。何もないのなら、なぜファデュイの部下が突然、検索層に現れたのです？そう聞かれると、確かに不思議。だが？でも、ここにはラズベリーを取りに来ただけな。ふむ、あなたたちがそのようなつまらない言い訳をするとは思いませんでした。本当だ、気晴らしに朝から外出してただけだ。
よく考えてくれ。俺は一人も仲間を連れてきていないし。かわいそうな目をしてるぞ。なら半軌道の倉庫が占領されたこととは。半軌道の倉庫？本当に俺はただラズベリーを取りに来ただけなんだ。つまりルージーの倉庫を占領したのは。私もこの者は本当のことを言っているような気がします。私の判断ミスです。先ほどの揉め事。この女、今の総務士は絶対に俺たちファデュイの味方をし。ええ、その通りです。オイラたちも参加する。くそ、ここまでコケにされるなんて。どうするのです。ラズベリー狩りを続ける。かわいそうだけど。お目汚し失礼しました。大丈夫だ、ファデュイに痛い目を合わせたからな。ではルージーの倉庫に向かいましょう。お帰りなさい。本当にご迷惑をおかけしました。後輩を助けただけです。気にしないで。はい、これが英発商店が半軌道に注文した時の領収。ありがとうございます。これがあれば。ええ、一緒に英発商店へ行って。お、これは月海艇の剣心じゃないか。もう言っただろう。取引の記録も納税書もすべ。まだ仕事があるんだ。わけのわからないことで。わけのわからない。東條さん、残念ですが早めに認めることをお勧めします。そんなはずはない。俺、説明が足りなかったのでしょうか。明らか。もう言い訳もできないみたいだ。ほら、こいつに見せつけてやろうぜ。東條さん、これを。これは、はん、お、俺は脱税の事実を認めるのか。はあ、
これを見つけられるとは思わなかった。確かに博来さんの手助けがなければ。博来？万有商法のあいつが人のことを棚に上げやがって。あら、道昌さん、その言葉の真意、後のことはもう大丈夫ですね。はい、ありがとうございますと。やかっ、やっぱりカウ先輩はすごいですね。誰かを最も理解しているの、どうやってこのようなことを思いつくのです？あなたの父上、天数様から学んだ考えです。わ、私の父上？敵同士が互いに牽制し合うのを安全な場所から眺める、それが天王寺が何年も。あなたは天王寺の娘ですから。だから父上のやり方を実演してみせたのです。そうなのですね。カーン先輩、本当にありがとうございます。カーンは仕事の問題だけじゃなく、こんなに助けてもらったんですから必ずお礼を。いえ、お礼なんて大げさです。ならせめて食事をご馳走させてください。もちろん、カーンも行くよな。食事くらいいいじゃないか。食事だけなら。やったー。実はもう新月券を予約してあるんです。ええ、わかりました。くれてありがとうございます先輩。気にするな。準備ご苦労様です。あ、実は。そうですか。助け、いや、助けが必要なわけでは。喜んで。私は小さい頃からカウ先輩のお話をたくさん父上から聞かされ、父上のこともとても尊敬していますが、あなたの背中を追いかけて私は月海邸にやってきたのです。そのように思ってくれていたのですね。でもやはり月海邸の秘書の仕事はとても大変です。私は先輩のように優秀ではありません。そんなことありません。ありがとうございます。数年前。え、天王寺はもうおじいちゃんってことか。私の影響で娘も当時の私と同じように月。でも正直心配でした。でも今回のことを通して私はあの子を応援すると決めました。それはなぜ？あの子が将来カウという先輩に出会えるからです。カウ先輩は優しくあの子を導き、その情景は素晴らしいものだと思いました。だからケイシンは、私の存在があなたにとって。先輩が父上のやり方を見せてくれたのと同じように。立ち会いに。確かに。でもそれはずっと私に孤独しか与えていないと思っていました。ケイシン、あなたのさっきの話は岩王帝君との契約以外にも、私を頼り認め。当たり前です。そうですね。そうだぞ。やっと元通りになったな。仮に本当に追い出されてたとしても、あなたの思いに応えるためにもこれからも契約を履行し、とにかく戻らなければ。私がいなければ事務処理も滞っているでしょう。さて、仕事です。時間を無駄にはできません。頑張ってください先輩。もう行くのか。百式、大丈夫ですか？見て、見てください。こんなところでサボっているなんて。そんな、私たちもうずっと働い、こうしてカウ様と会う前に倒れてしまっていました。カウ様、あら、
私たちはただの顔見知りですよ。ここ最近朝も夜もカウン様が帰ってきて仕事を引き継いでくれるのを願って。今のあなたはまるで仙人様が。以前のライバル心はもう忘れました。はいはい、わかりました。では今手元にある仕事を政務、商務、民事に分けてください。残りは私に任せれば大丈夫です。はい、すぐやります。やっと。あ、そうでした。もう一つ、旅人さん、感謝します。仕事関係以外で人の友人ができるのは、仕事を終えたらお礼として。でも。はあ、